八神さん。ん？お願いします。ああ。八神さん。ああ。だが、ええ、つまり、これは。ええ。つまり。
ヤガミさん。ああ。そういえば、つまり。ということは、つまり。要するに。つまり、怪しいな。ああ。待てよ。ああ。ああ。ええ。
つまり。ということは。ああ。ねえ。あ。ちょっと。いえ。八神さん。あ。マジかよ。はい。どうしたら。
らっしゃいませ。ありがとうございます。よし、お前の鼻が頼りだ。お、なるほど。頼むぞ。任せたぞ。頼むぞ。ケント君？ごめん。ちょっと。実は。何だって？
か？はあ？ごめん。まったく。そういえば、ああということは、まあな。なあ、ええ、うんうん、甘さは？はあ、あの、うんうん、つまり。甘さは？ケント君。いや。実は、なんだって？ケント。うん。
まさか。そんな。ああ、つまり。つまり、プロフェッサーの正体は。つまり。マジかよ。ええ、でも。ですが。何だって？ええ、つまり。ええ、ですが。天沢。ええ、天沢先輩。
まさか。ねえ、糸倉。はあ、慣れない運動なんてするもんじゃないね。中庭走っただけでもう無理。話を聞いてくれるか。察しのいいあなたのことだから、物質の状態を見ただけで私たちが何を話すつもりか分かったんでしょ。でも現時点では仮説に過ぎない。私はあなたがプロフェッサーだったなんて信じたくないの。なあ糸倉、俺たちの推理が間違ってるなら否定してくれるか。どうなんだ。ダッサいな、探偵が自分の推理に自信を持てないなんてさ。そう、私がプロフェッサー、元文化祭実行委員の生徒たちを非行に導いた張本人だよ。な、嘘、そんなの。ありえない可能性を排除していった結果、残された可能性はそれがどんなにありえなさそうに思えても真実に他ならない。そうでしょ天沢先輩。探偵なら真実に向き合わなくっちゃ。どうして。あなたミスケンで楽しそうに過ごしてたでしょ。それなのになんで。話してくれ、どうしてお前はあんなことを。最初はずっと家にいて暇だったから、なんとなく裏サイトを立ち上げてみただけ。そしたらいろんなやつが書き込みするようになってね。親や教師に不満を持っているやつ、楽して稼ぎたいやつ、ムカつくクラスメートにバレずに復讐したいやつ、私がそんな連中の望みを叶えるプランや手段を提供してあげてたら、なんか評判になっちゃってね。いつの間にかプロフェッサーなんて呼ばれるようになってたんだ。元文化祭実行委員のメンバーを飛行に走らせるよう計画したのは復讐が目的。復讐？まあそうかな。嫌な奴らを排除すれば学校に戻りやすいって思ったからね。だけどもうどうでもいい、そんなことは。お待たせしてしまいましたね、プロフェッサー。
行が遅いよ。申し訳ありません。どうやら時間稼ぎをしていたようですね。子が落ちたな。女子高生にたからなきゃいけないほど金に困ってんのかよ。やれやれ、あなたという人は見た目や年齢でしか物事を判断できないようですね。何？彼女のハッカーとしての能力はすでに一級のものだ。我々はその能力に惚れ込んだからこそ付き従っているのです。女子高生だからどうのこうのという次元では考えていない。まあ狭い価値観でしか考えられない。あなたのような人間には理解できないかもしれませんがね。そもそもハッカーの世界に年齢など関係ありません。例えばアメリカでは国防省が自身の公式サイトをハッキングした高校生を表彰さえしています。暗号通貨の詐欺によって16歳の少年が数千万円を稼いだ事件もありましたね。南米では犯罪組織が子供たちにハッカーとしての訓練を施しているなんて話も聞きます。それほどまでにハッカーとしての才能は若くして花開くものなのです。我々はそんな彼女の才能を支援し、新京浜同盟をさらに大きく飛躍させていくつもりです。コガ、お前何を企んでる？飛行の支援なんかで満足するはずがねえとは思ってたが、ダークウェブにブラックマーケットを作る。それが我々の次なる計画。賭博サイトや裏サイトはそのための下準備に過ぎない。ブラックマーケットだと？私の会社古賀商会では、数年前より銃器などのアンダーグラウンドな商品を扱ってきました。ですが現実の地下経済のマーケットはすでに飽和状態です。我々のような新参者が既存の勢力の間に割って入ることは難しい。だがダークウェブにはまだ未踏の大地が広がっている。その上ダークウェブは秘匿性と匿名性が極めて高いにもかかわらず、日本にはまだ決定的なプラットフォーマーがいないのです。つまりダークウェブは我々のような裏社会の人間にとってのブルーオーシャンと言えるのです。糸倉、これはお前が望んだことなのか？古賀みたいな半グレと手を組むことが。はぶったりはぶられたり、もうそういうのにはうんざりなの。あの日からずっとそう思っていた。学校を出た後も会社に入った後も、この先ずっとそんな悩みが続くと思うと吐き気がする。はぶられるのを怖がって、他人に気を使って、ずっと我慢して苦しんで生きていくなんて。だから私は手に入れたの。必死になって勉強して一人で生きていける力を。糸倉さん。さあプロフェッサー、そろそろ。どうぞ、冷えますから。子が待たせたね。行こう、仕事進めるから。糸倉待てよ。本当にいいのか？
そいつらと一緒に行っちまって。もう決めたことだから。八神さん、これ以上邪魔立てしない方がいい。あなたの隣にいる女の子がどうなっても知りませんよ。そう、そうやってそこを動かないことです。追いかけてくるようなら、その子の額に一瞬にして穴が開くことでしょう。糸倉さん、どうして。天沢、真の名探偵ならば事件が起こる前に防ぐべしだろ。そっか。いや。だが。いや。いや。まさか。
みんな、こんな夜中にすまない。事前に伝えた通り、警察には協力を仰げない。だからこそ、みんなの協力が必要なんだ。何か事情があるんですね。ああ、糸倉を救うためではあるんだが、すまん、今は事情を話せない。なあ八神、偶然かな。関係ねえやつもいるが、ここにはなぜか元文化祭実行委員が揃ってる。糸倉琴子を除いてな。で、その糸倉琴子は文化祭実行委員長だった。あ、そういえば。あんたはプロフェッサーってやつをずっと追ってた。今回の件もそれと関係してんのか。ああ、無関係じゃない。そして元文化祭実行委員のメンバーは今回の事態に責任がないとは言えない。そうか、よくわからねえが、糸倉のことずっと引っかかってた。いつか責任を取らなきゃならねえ、そう思ってた。僕もずっと気になってた。ロボ部でも結局謝れてないし。なあ、言うても俺ほとんど実行委員に顔出しとらんで、幽霊部員みたいなもんや。そもそもくじ引きで選ばれただけやし。押切君だって最初は実行委員に顔出してたでしょ。お菓子だけ食べて帰ってたけど。せやったか。そうだよ。それにコトコに対して態度悪かったし。押切君ずっと不機嫌でコトコの指示最初から無視してたよね。せやったか。うん、だから無関係とは言わせないよ。みんな、俺から頼みたいことは一つ。今からみんなに車のナンバーを教える。手分けして偉人町でそのナンバーの車を探してほしい。黒塗りのセダンだ。それとこの作戦には人手がいる。偉人町中を探し回る必要があるからな。できれば仲間にも呼びかけてほしい。八神、だったら任せてくれ。あんたのためならメイドインヘブン再結集させるぜ。それは頼もしい。八神さん、我々ロボ部も全面的に協力します。糸倉は大事な部員ですから。清涼ラビッツのみんなだって八神さんの呼びかけなら全員すぐに駆けつけますよ。みんな偉人町で遊び慣れてますから、隅々まで知り尽くしてます。捜索なら任せてください。沖手川、西園、ありがとう。それじゃあみんな、見つけたらすぐに連絡を頼む。はい。糸倉先輩が行方不明ってどういうことですか。詳しい事情はわからない。だが今は八神さんを信じよう。それにこれは部員の危機。どんな事情があろうと全力で取り組むべきだ。は、はい、そうですね。で、沖田川、作戦は。俺たちは俺たちのやり方でやる。作戦はこうだ。清涼ラビッツ、今日は真面目に必死に探すよ。せーの、ホープステープラビッツ。あっ、なんだって。
せやからプロフェッサーや。プロフェッサーや。バカ野郎、うこもじゃやめろ。日本男児なら日本語を使え、日本語を。なんでやねん。メイドインヘブン、一夜限りの復活だ。気合い入れていくぞ。あう。八神さん。ああ。うん。八神さん。悲しいね。バカ野郎。わた東洋太平洋ライト級チャンプ。驚きこう。おっちゃん。おう。
殺せ。喧嘩しようぜ。なあ、ケンヤ君、何やで？なあ、俺は負けへん。来いよ。なんだって？なあ、
の。え？ああ、もしもし。天沢。ええ。なるほど。実は。ん？え？はい。ええ。ん？糸倉。あ、え？なるほど。はあ？ちょっと！なあ。
あのさ。なあ。糸倉。まさか。だが。何？今日、天沢がお前のお母さんが入院している病院に行ったらしい。勝手なことを。これはお母さんの病室の前の廊下で撮った写真だ。ここに写ってるのは新京浜同盟のやつらだ。俺はあいつらの手口をよく知ってる。脅しすかしはお手の物な連中だ。何が言いたいの？これまでの飛行を利用した一連の事件、どこまでがお前の意思だったんだ？それは（笑）お母さんのことはあいつらにとって保険みたいなものだよ。保険？私があいつらを裏切ろうとした時の切り札のつもりなんでしょ。だから別に脅迫なんてされてないし。そうなのか。八神さん、新京浜同盟の奴らとの関係は信頼関係とかじゃない。お互いに利用し合ってるだけ。私にだってメリットがあるからやってるんだ。多少のリスクは覚悟してる。それじゃあ続けるっていうのか、この活動を。言ったでしょ、私は自分一人で生きていく力を身につけるの。だからあんたの助けなんて必要ない。本当にそうか。脅迫されてるんじゃないのか。一人でどうにかしようと思ってるんじゃないだろうな。しつこい。本当に人呼ぶよ。あ、私は決めたの、自分の力を使って生きていくって。だからもうとやかく口出ししないでくれる？わかった。お前の人生だ。最後は自分で選べばいい。だから今日のところは帰るが、助けてほしくなったらいつでも言ってくれ。連絡先はわかるな。すぐに駆けつける。そう、わかった。ん？糸倉、今なんて？
糸倉、お前助けて、脅迫されてないなんて嘘、逃げられないの、逃げたらお母さんが殺されちゃう。なら最初からそう言えよ。わかった、何とかしてやる。ああ。ねえ。ん？なあ。つまり、まあね。最悪。なあ、わかった。プロフェッサー、いいですか。やれやれ。いいんですか？
何？お腹が減ったよ。ゴースト。マジかよ。なあ。全身の関節逆側に曲がるようにしてやろうか。くそ、どうする。おい、八神。何？なんだ、なんだと。車崎。うん。
私たちを仲間から引き離すつもりだったようですね。ですが場所を教えれば彼らもすぐに駆けつける。無駄だと思うぜ。何？ここは通さねえぜ。おまわりさんの到着を待つんだな。あちっ、あちっ。なあ、イエーイ、今夜のゲグが始まるぜ。うわあ、耳がときめくハートはエンジンのビン、恋した相手はアスファルト、ファーストキスは死の味さ。ランツーデイ、レッツゴー。カモンエンジェルズ、あの世まで飛ばしていこうぜ。イエーイ。まさか足止めを。応援は来ない。諦めろ、子が。プロフェッサー、私はあなたの能力を非常に高く評価しています。え、何突然。あなたへのリスペクトの気持ちは本物です。だから戻ってきてほしい。でもあんた、お母さんを人質にとって脅迫してきたでしょ。点滴に毒を入れるとかそんなこと言ってたよね。あれは悪い癖です。あなたが裏切りはしないかと不安だったのです。は？いいですか、プロフェッサー、考えてもみてください。仮にあなたが将来一般社会に出たとして、その能力は正当に評価されるでしょうか。いや、その可能性は限りなく低い。出る杭は打たれる。それが表の世界の現実だ。あそこはお互いに足を引っ張り合い、叩き合う醜い世界。だからこそ、皆同僚や上司に対して角が立たぬよう、嫌われぬよう、常に仮面をかぶって過ごしているんです。そして、そんな風に身を潜めていても、あなたの高い能力に目をつけ、刈り取ろうとする者がいつか現れるかもしれない。あなたにはそのことがよくわかるはずだ。他の誰よりもね。そうでしょう。プロフェッサー、表の社会で仮面をかぶって生きていく限り、その息苦しさは永遠に終わることがないでしょう。だが我々とならば、あなたはあなたの力を存分に発揮し、誰に気を使うこともなく自由に生きていくことができる。そして我々もそんなあなたの力を必要としているのです。だからプロフェッサー、我々の元に戻ってきてほしい。生きていく限り人と関わることは避けられない。そんなこと分かってた。ん？分かってたけど目を背けてずっと逃げてたんだ、あの日からずっと。だけど八神さんは言ってくれた。私には勇気があるって。勇気？だからもう逃げないことにしたんだ。子が、糸倉は心を決めたらしい。お前の言葉はもう届かない。俺は
この子のその決断を全力で支持する。顧問としてな。だから糸倉は返してもらうぞ。残念です、所詮はガキ。何を言っても無駄だったようだ。無理強いをするとパフォーマンスが落ちるので口説き落としたかったのですが、仕方がない。八神、お前を殺して糸倉琴子をもらう。そのガキは一生私たちの道具として使わせてもらうぞ。やっと半グレらしくなってきたじゃねえか。死ね、八神。でも来な。
八神さん、遅くなったな。あの本田いうやつに手こずってしもうて。あれ、もしかしてもう片付いちゃった？八神さん、すべて終わったんですね。ああ、八神さん、こいつらどうするの？そうだな、警察に突き出すとプロフェッサーのことが発覚するかもしれないな。沈めるか。なあ、冗談ですよね。沈める必要なんてないよ、八神さん。プロフェッサーとして新京浜同盟とやり取りしていた記録は今すべて消したから、警察に突き出しちゃって大丈夫。え、証拠はすべて抹消済みってわけか。となると今やプロフェッサーは都市伝説だな。と、都市伝説。確かに、裏サイトに願いを書き込むと叶えてくれる人間がいるなんて、警察が信じてくれるとは思えませんね。正体を知っている人もごくわずかですし。さて、海に沈めるか、警察に突き出すか、どっちがいい、子が？こっちは通行止めだぜ。くそ。もう日本など捨てる。俺の次の拠点は海外だ。あいつ泳いで海を渡るつもりか。そういえば昔水泳部だったって言ってたけど、水泳に青春を捧げたって語ってたっけ。明日あたり水死体として上がってこなきゃいいけど。結局自分から沈みに行くなんて。俺は負けないぞ。覚えてやがれ、八神。みんなのおかげだ、すべて終わったよ。コトコ、よかった。一倉先輩、また一緒に部活できますね。みんな、もう分かってるよね、私がみんなに何をしていたか。ごめん、私責任は取るから。責任？糸倉さん、どうするつもり？私のやったことは許されることじゃない。だから学校を辞める。そんな、学校を辞めてそれでどうするつもりなの？まだ決めてない。専門学校にでも行こうかな、バイトでもしながら。それでどこかの会社に就職できたらいいかな。一応スキルはあるし。そんなの嫌です、やめないでください。ごめんね、さくら。糸倉、お前がいなくなってしまっては困る。いや、悲しい。でもけじめはつけなくっちゃ。じゃないと私は前に進めない。待てよ。何？俺はお前のこと恨んじゃいねえ。むしろ感謝してる。お前のおかげで俺は走る喜びを思い出せたんだからな。そもそもお前を鹿として文化祭実行委員をグダグダにしたのは俺たちだ。お
前が責任取って辞めるってなら俺も辞める。そうじゃなきゃ筋が通らねえ。な、何勝手なことを。そうだよ、その通りだよ。私たちみんなでコトコを追い込んだんだもん。コトコだけが責任取るなんておかしいよ。コトコが辞めるなら私だって辞めるからね。ちょ、あんたまたバカなことを。バカなこと言ってるのはコトコだよ。なんでわかんないの。みんなコトコが悪いだなんて思ってないんだよ。それに八神さんたちのやってくれたことを無駄にするつもり。高梨さんの言う通りだよ。糸倉さんが僕たちに悪いと思って辞めるならそれは違うと思う。そうだよ糸倉、みんな責任はあるんだ。つか俺たちの方がよっぽどクソだよ。お前とちゃんと話し合えばよかったのに。ただしかとして。すまんかった。会議ではなんや発言もせんでポテチばっか食っとって。それと態度も悪かったかもしれへん。せやからあんたはやめんでええと思うで。糸倉さん、学校にいたって前に進めるはずだよ。ここにはあなたを理解してくれる仲間がいるんだから。いいの？本当に？糸倉、学校に戻ってこい。みんな、わかった。ありがとう。八神さん。おう。姉ちゃん。仕方ないな。天沢、